こんにちは。株式会社大阪の皆様、お元気でいらっしゃいますか？私たちお元気です。これから3月のレシピを公布をします。司会の京柳健です。ケイトを呼んでください。トゥトゥチョウです。ちょっと呼んでください。どうぞよろしくお願いします。毎朝学校で体が強くため体操をしています。午前の授業で文法を学びました。A を B လို့လုပ်လိုက်တဲ့အတွက် A က B ဖြစ်သွားတယ်လို့ကျွန်တော်ရေးထားတယ်နော် A က beta တို့ U တို့ B ဘာလဲဆိုရင်အဲ့ဒါနဲ့စာပြည့်ကြလို့ကြည့်ကြည့်ခါတွေက G လျှော့ကို5ခုလောက်တိုးရှိတယ်ဘာဖြစ်လဲပြီးတဲ့စာအုပ်ကြီးကိုပကောင်းလို့ပကောင်း午後は語彙と漢字を勉強したりしています。毎週月曜日に日本語の会話をしたり、ジャスジャーという手振り身振りを使って見せてくれるゲームをしました。今月に強いをもらったので、週末に友達たちと一緒にココナッツご飯を作って食べました。そして友達たちと一緒に動物園へ行って写真を撮ったり、動物の餌をやったりしました。故郷で家族の寄付があったので帰りました。寄付では夜に踊りや音楽の演奏があってとても楽しかったです。朝には行列も行われました。今、ミャンマーも春になって気候がとてもよく過ごしやすいです。もうすぐ日本の春には桜花が咲いてとても綺麗になると思います。私たちも桜を見るのを楽しみに待っています。皆さん